はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。では今回は This is a Police 104日目、続きをプレイしていきたいと思います。婦人科病院、妊娠中絶反対者たちからの保護しに要請。なんかこれなんか一悶着ありそうだな。酔うと人は魅力的になるとの研究結果。人前に姿を見せない大富豪、財産を死に寄贈。メモは視聴者がやっぱりブーが決まってますね。じゃあ今日も元気に出勤していきましょう。まあ、前回ですね、ドレイクとスカンロン2人が死亡してますからね、ちょっと補充するところから始めていかないといけないんですが、シフト A チームに警官2人補充してもらいましょう。まあ、まともな警官がいるかっていうのがね、ちょっと疑問なんで、まずは警察署に行ってリクルートしましょう。いやー微妙だな。尾崎のりとこのおっさんシフト A に追加しましょう。じゃあ、あともう一人誰かだな。マッツァーキャシーにするか、シャンドズバーレーゲイ、ゲイだな、ゲイ、二人目のゲイ、ゲイってもう一人いましたよね、二人目ですね、ゲイ、二人のゲイ。ゲイはでもシフト A にいるの？あれ、シフト B にはゲイはいないよね。それともゲイって死んだんだっけ？なんかいた気すんだけどな、ゲイってやつ。売春。匿名で密告。町外れにある派手な豪邸に高級売春宿だという。おお、行ってみたい。ある情報によると、そこで働いているのはトップクラスの女で、酒は最高、ただ値段は桁外れに高いと。なるほど、ここはちょっとエロそうな男を派遣しましょう。まずサム、このおっさんにちょっとね、往年の勢い取り戻してもらいましょう。沼田はダメだ、沼田はダメだ。あとは大城、この2人のおっさんにね、ちょっと往年の勢いを取り戻してもらうために売春宿に突入してもらいましょう。あとケネディね。ちょっと変な笑い声が出ちゃいましたけど、この3人にね、若かりし頃の勢いを取り戻してもらいましょう。売春宿に突撃です。続いて集団の暴動ですね。今日はハピエル・ホルトの出所日、ついに自由の身になる。彼はここ15年間恋人を殺害した罪に問われて死刑囚として収監されていた。しかし新しい事実が発覚、ハピエルは冤罪であることが証明されたため、晴れて無罪判決を受けたのだが、フリーバーグの住民たちはこの判決に強く抗議。群衆は刑務所の外に集まり、ハピエルを温かく迎えると約束。刑務所の警備員たちは怒った群衆を前になすべがなく、状況は制御不能となってきている。危ない雰囲気だな。じゃあここはプラドに、あとはオハンラナン、ちょっと言えてないですけどね、オハンラナンに護送車もつけましょう。前回ね、ちょっと警官2人失いましたからね。在庫一掃セールが行われる前、10人のバイカーが大混雑するショッピングセンターの入り口を塞いだかと思うと、人々に入場料を要求。支払った者もいるが、別の入り口から入場した者もいた。激怒した客たちは車から降りて喧嘩を始めた。いや、これさ、店側は何してたのって話だよな。ここはパワーズにミルサップ。まあさすがにね、死亡事件とかにはならないと思うんで大丈夫かなとは思うんですけどね。さあ、3人がしっかり売春宿を検挙したんだな。お、サンドからの依頼が来てる。15時40分に郊外でちょっとした用事、札の邪魔が入らないよう伝達してくれ。もうね、サンドとはね、決別しなきゃいけないんで、15時40分の事件には警官を派遣しましょう。ちゃんとね。暴行事件、ドラッグストアです。痩せた若い男が薬局に乗り込んでくると、スポーツドリンクの空き缶をバックパックから大量に取り出し、薬剤師に投げつけ始めた。こんな役立たずのゴミを売りつけやがって。なんか危険な雰囲気だな。僕の奥さんね、薬剤師なんですよ。さあ、集団暴動の方ですね。しっかりちゃんと刑務所から出所できたんだな。
入り口はこうまでのバイカーたちで塞がれている。そして大勢の人々が集まってきた。バイカーを逮捕するか、警棒でバイカーを叩くか、いや、ジャケットの穴をわざと開けたのか、それとももともとこうだったのかというか、こわもてなんでしょう。ちょっと一旦からかってみましょう。群衆から何者かが飛び出し発狂、ナイフでバイカーたちを襲い始めた。うわ、危険だな。ナイフを持った男を確保するか、かがんで避難し群衆に向かって発砲するか、空に向かって発砲し全員退散するよう命令するか。これナイフを持った男をまず最優先で確保しなきゃいけないですよね。パワーズが冗談言ったんですかね、からかったんですかね。穴が開いてるのはわざとかっていうね。顔的にはパワーズ冗談言いそうな顔じゃないんですけど、バスの車内で年配の男がしがみついてきたと女性から通報。その男はよだれを垂らしていて私を掴んで話してくれなかった。最悪な痴漢男よ。ポケットに手を入れてバス停に座っている姿といったら本当に気色が悪い。なるほど、これお前のことじゃないだろうな、サヌ・ケネディ。ちょっと行ってこい。サヌとケネディはね、売春宿ですっきりしたばっかりだから多分ね違うと思うんですけど、強盗未遂事件の方に行きましょう。シャーロット・キースラーの家で開かれていたパーティーの最中に武装した男たちが押し入り、全ての宝石と金庫に入っていたものをよこすよう要求。警備員が犯人たちに発砲するとその男たちはガレージに逃げ込んだ。ガレージに逃げ込んだんだったらガレージにちょっと追い込みましょう。ここはプラドにパワーズ2トップで行きましょう。で、じゃあ沼田ちゃんを導入して、沼田ちゃんも一緒にね経験値上げてきてもらおうかな。さ、嫌がらせの方はサヌとケネディスッキリコンビが犯人逮捕ですね。で、殺人未遂の方はカゾーラ夫人は半裸状態の男が水着姿の若い女性の首を絞めているところを目撃した。これってじゃれ合ってるだけじゃないの。そんな気がしてならないけど、そういえば15時40分の事件って何だったっけ。クリストファー G サンドからの要求で見逃してくれって言ってたけど普通に犯人出しましたけどね。3人の警備員が銃を持ってガレージの上にいる。ガレージの中には4人の強盗犯がおり、年配の女性が人質に取っている。警備員に任せて関与しないか、警備員に突撃指示を出すか、警備員を退避させ強盗犯たちと交渉するか。まあ普通は一番下ですよね。強盗犯たちは人質の解放と引き換えに彼らを解放するよう要求。どうしようかな。女性お二人ガレージに送り込み、すでに人質になっている女性の話し相手を立てる。ちょっと意味がわからないな。お前たちは包囲されている、人質を解放し両手を挙げて出てこいというか、強盗犯たちに車に乗っていいと伝え全員がガレージの外に出たことを確認してから突撃に移る。まあここは人質の人命最優先でいきましょう。サンドからの要求が来てるけどね。ジト虐待事件。マガド夫人がドアスコープから外を見ると隣人がその娘に暴力を振るっているのを目撃。父親バカ野郎、このヘッドホンをケツに突っ込むぞ、なんでいつもドアにチェーンをかけるんだと叫んでいた。なるほど、これ完全に家庭の問題だと思うけどな。じゃあここも今度はケネディと大城さんを送り込みましょう。売春宿ですっきりしたコンビ。首を絞めてたんじゃなくて人工呼吸をしていたってものすごい勘違いだな。さあ続いてサッカースタジアムでの喧嘩騒ぎですね。試合中ライオーチームのサポーターが豚の頭に唐揚げをビッチに投げ入れた。地元のごめんなさい、ビッチになっちゃいますね。ちょっと読み直しましょう。試合中ライオーチームのサポーターが豚の頭の唐揚げをピッチに投げ入れた。地元のサポーターたちはこれに激怒、彼らを懲らしめてやろうと決意。なるほど、かなり大規模な展開になっているようなんで、ここはじゃあスワットに護送車も出しましょう。もう今日スワットチームが出るような事件もないでしょう。
犯人に逃げられたの。ケネディと大城は何してたんだ。さあ、もう事件はないかな今日。事件の方はね、まとめて対応するとして先に進めちゃいましょう。警察が到着するとサポーターの奥が逃げていった。数十人がまだスタジアム内に残り、決死の喧嘩を繰り広げている。なるほど。テーザー銃を取り出すか、警棒を取り出すか、豚の頭の唐揚げを持って帰るか。まあここはテーザー銃だな。で、発砲事件ですね。キングルイスナイトクラブ。クラブの来た客がリクエストした曲をかけてくれないことに不安を持つ DJ に向かって発砲。危ないやつだな、こいつも。ここはじゃあ発砲してるんでしょ、すでに。警官を多めに出してしっかり検挙しよう。スワットチームが出せない以上ね、警官を多めに派遣するぐらいしかないんで。ちょっとね、刑事事件をまとめてまた事件会を設けたいと思うので、ここは先に進めちゃいます。さあ、これで今日も無事終了かな。はい、というわけで、無事104日目、クリアすることができたというか、無事終えることができましたというところになります。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。